演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちら、チャンネル登録よろしくお願いします。こちらファミリーマートのスプーンで食べるスイートポテトを食べたいと思います。スプーンで食べる、なんか久しぶりに聞く響きだな。ロールケーキとかいろいろあるけど、これも美味しいのかな。どんな感じなんだろう。見た目はなんかプリンみたいですけど、どうなんでしょうね。これ作ってみますね。こんな感じになってます。やっぱりプリンみたいですよね。ではいただきます。やっぱり見た目通りこれはスイートポテトとはちょっと違うかな。でもあれだと考えれば美味しいですね。やっぱり食感は滑らかなスイートポテトなんですけど、やはりプリンに近かったですね。スイートポテトというよりはさつまいもの甘みが存分に効いたプリンといった印象です。そう考えると美味しいんですが、スイートポテトとはちょっと違うかなとは思いましたね。でもさつまいもが好きな方におすすめできますので、こちらの点数とさせていただきます。さつまいもプリン、本当はですね、まあスイートポテトと書いてあるので、炎上の王が語るぞ今この輪、しょっちゅう盛り上がっている人、やっぱり王様と呼ばれるでしょうか。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。